たっちゃんはすごいね。たっちゃんは本当にわずかの間に冷蔵庫上がっちゃうもんね。はい、もうちょっと入れてあげよう。はい、どうぞ。かつお節も入れてあげるよ。たっちゃん。はい。たっちゃんはすごいね。一瞬で上がっちゃうもんね。冷蔵庫に。あっと思ったらもう上がってるもんね。